してまいりました。ね、朝からキレキレじゃないですか、大東君。絶好調ですか。はい、キレてますアピールが半端じゃないということで、今日はですね、この中から一つ、あ、すいません、もう少しですね、寄ってきていただけると僕たちすごく、はい、寄りすぎですね。今さらやりましょう。はい、それではですね、この中から一つ、今日はドナルドのボートについて皆さんに紹介しようかなと思っております。ね、行ってみましょうか。はい、やってまいりました、トゥーンタウン。ね、大東くんテンション上がりますよね。ボートがあるじゃないですか。さあ、これドナルドのボートって言うんだよ。ちょっとさ、入ってみようか。あ、じゃあその前にまず外観から見ていきましょう。まずさ、お尻の方見よう。お尻の方、自分のお尻見てどうするの。船のお尻の方で、あ、ミスレイジって書いてますね。じゃあ今度頭の方、頭見てどうすんだっつって。船の頭の方見てください。ここにはですね、ある像があるんですよ。どんなポーズ。ウォルトディズニーじゃないでしょ。違うでしょ、デイジー王。そう、そのようなポーズをしています。この船、実は正式名称ミスデイジー王と言います。それはドナルドの彼女だからというわけではありません。実はですね、この船、ドナルドの故郷であるダックバーグという町で作られて、風船に結びつけられてふわふわと浮いて運んできたんですよ。そのアイデアを思いついたのがデイジーだったということで、デイジーに感謝するという意味でミスデイジー号という名前が付けられているんです。ぜひ見てみてください。で、大丈夫、中入ってみよう。こちらですね、実は大人が入ろうとすると少し狭く感じるかもしれません。ちょっと入ってみよう。そんなに狭くないよ。そんなに窮屈そうな顔するんじゃないの。普通に入りましょう。で、皆さんに見ていただきたい部屋があるんですよ。バスタブがある部屋があるんですけども、ちょっと失礼しますね。あ、待ってね、あ、失礼しました。誰が入ってんのそれ。誰が入ってんだよ。まあ、見てみましょう。そう、このバスタブがありまして、双眼鏡があるんですけども、こちら覗き込むとですね、向こうからあるキャラクターが覗き込んでいます。ぜひ皆さん、何のキャラクターか見つけてみてください。そうなんですよ、もうバスタブがあって、網があって、その向こう側の壁にですね、写真が掲げられています。何の写真かというと、実は超レアなウォルト・ディズニーとドナルドのツーショット写真なんですよ。これすごくレアで、ウォルト・ディズニーといえばやっぱりミッキーマウスとのツーショット写真が多いんですけどもね。そうなんです、これ、お子様の目線からは少し見づらいので、ぜひですね、こう持ち上げて一緒に見てみてください。はい、次はですね、ちょっと最後にさ、もう一回頭の方見てみよう。うん、うわ、ゾウすごいな。本当に僕の頭見てどうすんの。はい、以上、ドナルドのボートについて紹介してまいりました。ね、朝からビンタされてね、ショックでしょうね。、はい。